東京都西麻布スキフグ山田屋の鈴鹿です。今日は西麻布の山田屋が使っているおすすめの、アルコールをいくつかご紹介したいと思います。まず最初にですね、フグ屋独自のものですけれども、フグのヒレ酒を食べさせていただきました。こちらの中にですね、当店で使用してますフグのヒレを毎日炙ったものを入れまして、やはり大分の地酒であります、西の関を使っておりますけれども、こちらを熱々にしまして注がせていただきます。熱いので手を回してます。ちょっと明るくて見えづらいんですけれども、青い炎が上がりまして、こちらはヒレの香りを良くするなどの効果があると言われております。こちら熱いので気をつけてください。次に日本酒、別の日本酒ですけれども、こちらは奈良県の春鹿、純米酒でございます。超辛口、一般的に本店になります大分のお酒が甘口でございまして、こちらはそちらと違いまして辛口のお酒が好きなお客様にはお勧めしております。そうですね、後味がすっきりとしてまして、フグのお料理ですね、ふくよかで繊細なフグの身にとても合うと思います。はい、こちら当店の使ってますワイン一つ選びまして、フランス、シャブリですね、ヴァンサンドールさん、シャブリ一級のバイオございます。はい、少し年代2008年と少し若いんですけれども、やはりシャブリ地区の、ミネラルですとか、やはりそうですね、熟成した福岡さですとか、魚介の持つ、ミネラル感ですとか、あとは当店で使っておりますカボスを使ったポン酢とシトラス系の香りなんかが非常にマッチしまして、お刺身にも合いますし、唐揚げのようなちょっと厚みのあるような料理、フグのチリのようなお料理にも、万能に合わせる一本としてこちらを選ばさせていただきました。ですね、あとその他赤ワインでもキノワールなんかを使ったものも非常に相性がいいと思います。よろしくお願いします。